はい、こんにちは、いもこです。今日はちょっとこっちとあとそっち進めていきたいと思うんですけど、一個気になることがあるのでちょっとそれやりに行きたいと思います。では行くよ。はいはい、来ました。これさ、このプロペラとさ、このさ、ビヨヨンがあればさ、あっちの行けないところ届くんじゃないかなと思って、ちょっとやってみたいと思います。行くよ、せーのっと。でこうやってビヨーンってやれば、ほら届くんじゃない？あっち行ける気がする。あ、全然届くわ、届くわ。あれあれあれ、なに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 、あ、やっぱ行けないのか。なんか見えない壁がある、見えない壁が。あー、今全然距離的には行けてたのに。あ、やっぱ行っちゃう。あれはクリア後なのか。もう一回だけやってみようかな。よし、もう一回だけやってみるよ。なんかでも今やっぱ見えない壁みたいなのがあったな。距離的には全然、距離じゃない、まあ距離もだけど、高さ的には全然足りてる感じがしたけど。はい、いや全然いけるわこれ。ここまで来ると、なんか見えない見えない壁が、見えない壁が。着地できそうなのにな。そっか。まあじゃあこれはクリア後のお楽しみということで、コロッセオと対決猫ブンブン。あれ、これ私撮ったんだっけ、忘れてた。どこから入るんだろう。水の中を泳いでいくの。あ、ここからかな。こんにちは。なんだここ、あれ、何何突然。こんにちは猫。え、ちょっと待って、そんな、よいしょ、普通のブンブンと一緒かな。うわ、なんか動きが分からんぞ。引っ掛けてもいいのかな。よし、引っ掛けても OK。 さあね、あれだね、猫だとみんなモフンモフンだね。ブンブンあんなふさふさだったなんて。危ない、どこ。はい、よーし、やったー。結構猫社員はすぐ出てくるね。よいしょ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 、いくよ。はい、対決猫ブンブン。よーし、封印がまた解かれた。あ、なんかが現れた。何あれ。ではまた行くよ。逆襲猫プンプン、勝手に逆襲とか言われても。これはほう、なるほど、これもちゃんとあるんだね。お、めっちゃコイン出るやんこれ。へえ、こっちの上には、無理だな。よいしょ、じゃあまたこの辺から入るってこと。あれあれ、この辺になんかなかった、入り口。あ、場所変わったんだ。建て替えしたの、私の知らない間に。一瞬のうちに建て替えしたの、すごいね。じゃあよいしょ、こっちで、こっち。あ、ちょっと待って、落ちちゃった。行くんだ行くんだ、頑張れ、今こそ猫の力を。ああ、もうしょうがない、もう一回もう一回行くよ。はい、やってやって、すごいなんか今カメラが悪かったね、カメラワークが。でここでまた、はい、やってやってこのちょぴっとだけなんだ。これでちょっとずつ行く感じなのかな。はい、では行くよ。こう行ってこう、あ、ちょっと待って待って待って、なんで上行っちゃったの今。上く、ちょっとお天気悪くなってきちゃった。まあいっか、しょうがない、そんな時もあるよ。こっちで、こんにちは。ほう、さあお天気が悪いけど始める。ほう、熱戦がこっちにも来るね。君だ、ふう、ちゃんとね見てるよ。さあ君だ。はい、よし、さあ次は、さあ君だ。よし、これで終わりかな。よーし、さてじゃあこの夜に去ってもらおう。はい、ちょっと待って。はい、よーし。あれどこだろう、ちょっと猫チップ見つかんなくて、お天気また悪くなってきちゃったよ。連続で悪くなっちゃうよ。あれ、壁面もうちょっと丁寧に見てこうか。キャー、あれ、あ、あったあった、
あれどうやって撮んの？あ、それか、なるほどね、それのためのこれだったのか。キャー、待って待って。いや、でも確かにさっきさ、撮ってない猫チップ見えると思う。あ、違う違う、そっちじゃない、そっちじゃない。よく戻ってこれたね、よく戻ってこれた。いい反射神経してる、さすがマリオ。そっちじゃ、そっちじゃないってば。なんで、なんでかたくなにクッパ様のとこ行こうとするの。こっちだって言ってるじゃん。そっちそっち、そこ行くよ、行くよ。ちょっと待って、行くよ、ここで。ちょっと待って、あのファイヤー邪魔、ファイヤー邪魔、当たっちゃったじゃん。ファイヤー届く、届く、届いた、よかった。こんな空中で、あ、よかったよ。あ、ここになんか穴があるよ。ここは、あれ、いや、なんか違うのがあった。なにこれ、ドラえもんの鈴、なんだこれ、鈴なのかな。ギャー、あ、これさ、夜になるとこの光るとこ何これ、あれ、なんかできるわけじゃないのこれ。え、なんで光るのこれ。ひーあ、ここもなんか光ってる。え、なにこれ、あ、何が起きたの。え、あれ、これなんか特別なにゃんこになってんの、気づかなかったけど。これ何、なにこの招き猫。あれ、この状態だとなんか使えるのかな。無敵状態とかそういうわけではない。さあ、これで無敵、あ、無敵だ。そしてニャンコが消えた。はい、さあ、おお、浄化できるじゃん。じゃあこれ、あ、すごい、これ無敵状態なんだ。へえ、今なら炎の熱戦も無敵だよ。はい、知らなかった、こんな無敵ニャンコがいたなんて。バイバーイ。じゃあそろそろこっちの方進めてみようかな。ストーリーの方も進めないとね。でもなんかあっちの大きい方が開けちゃってるから、もうこれ何、あ、聞かないの、ブーメラン。はいや、え、なんか今流し目で見られたんだけど、しかも今のは当たってなかった。聞かないのこの子。行くよ、行くよ。さあ来るんだ。はあ、聞かないんだ。踏めなそうな見た目してるしね。まあじゃあまあとりあえずこっち行きましょう。はい、ここね、一回猫ちゃん探しに上陸したんだけど、透明島、近くて遠い猫社員、あれのことだよね。なんかさ、とすぐ取れる位置にあると思ったらさ、なかった。おー、なるほどね、見えない壁があるのか。ここで、あ、結構高い、にゃんこの方がいいんじゃないのこれ。あ、ここ、あ、あれ違うか、どうやって行くんだ。ん？あれ本当にどうやって行くの？どこも行けないじゃん。上ってこと？あ、上も結構高い。猫ちゃんじゃん、やっぱ。じゃあね、ちょっと猫ちゃんにしてくれる？ありがとう。そしたらじゃあここで、あれ？何これ？なんか管みたいなのが通ってるよ。あれ、もしかしてどっちみちここからは入れないってこと？どこだ？ここギリギリ、あ、いけそういけそう、あ、いけたいけたいけた、よかった。ここ登って、怖いな、ちょっとずつ行くの。ここも、ここもずっと周り上登る感じなのかな。あ、ここになんかあるよ。いや、これはなんか道じゃないかな。こうやって、あれ、どこも中に入るのはできないのか。あ、こっちも道がある。見えない道がいろんなところに。あれ、もうじゃあこれ一周しちゃうね。もう一回、じゃあちょっと待って、はい、いける。長いな、あれ、ダメかこれは。あ、こっち、こっちから行ってみる、じゃあ試しに。ちょっとまだわかんないけど、怖いな。大丈夫、足元ある。こっちはある。ブーメランのが良かったかな。あれ、ここで終わり。あ、次こっち、こっちは？あ、こっちも道がある。
このチップの方も道ある？はい。これだけ？あ、これここだけっぽいな。チップもまあいいか。あ、これもここで終わりだ。ちょっとずつ進むの怖いな。あの辺だったよね。よし。ここはまた登、ああよかった。登って。何これ？そういえばなんか、ガボン？にゃんこガボン？君はもしかして。ほうほうほう。これでも、次どう行くんだ？怖いなぁ。ちょっと待って、どこに、ぶちょかっちゃったー。はい。あ、これここに来てたのか。あれ、ここ壁だな。はい。どっちに行くんだ？敵の方に行く？じゃあ。はい、痛い。笑うんじゃない。ちょっと待って。はい。ちょっと待って。ありがとう。これでじゃあ敵の方に、はい、ちょっと待って。はい、はい、はい、ちょっと待って、引っかくんだよ。入り、これが社員の方に繋がってるのかと思ったけど、ふっさふさやんかん。やんかんってなんだ、ふっさふさだね君。はい、あれ、こっち壁、いや乗れる。わ、なんかよく見たら上もすごいくるくる回ってるじゃん。あれ、求めてた社員どこだっけ。あそこか。こっちに、あの下にも、あれ、どっち行く。あ、いやでもとりあえず社員をまず取ろうか。怖いな。これで、はい、ここに、じゃあ、あ、ここが、おお、中に入れた。そしたらここで、あー、よかった、取れた。近くて遠い猫社員、本当にそんな感じだったね。はい、じゃあ猫チップちょっと4つ目だけ取ったから、他のも探しに行こうかな。4つ目だけって、なんであんなとこにファイヤー出てんの。どうした、こんなとこに。あ、ここにもあった。よいしょ、よいしょ、よかった。こっからじゃあいけるのかな。はい、はい、あったあった、あ、ほんとだ、あったあった。早いよジャンプ、ちょっと今早かったよね。はい、なんで、お未熟だな。あるのは見える、あー、また天気悪くなってきちゃった。あるのは見えるけど、これどこの位置にあるんだ、この子たち。ここで、あれ下の方だな。あれ、私のが上にいる。ちょっと今来ないで。あれ、ほう、あ、見える、見えるよ。夜になった方が見やすいんじゃん。はい、や、あ、ちょっと待って、なんでそっち行くの。あ、いや、トランポリンがある。あれ、これじゃあ夜撮る用のやつだったの。はい、や、なんだ、夜の方が撮れるじゃん。なにこれ、なにこれ、なにこれ、知らないことばっかりなんだけど。あー、脱げちゃった。なんだかわかんないまま脱げちゃった。あ、そうだ、向こうに熱線があったから、まず熱線のを壊してもらおう。はい、昼間よりも夜の方がよく見えるなんて。クッパ様、これちょっと待って、これじゃないや、こっちか、間違えた。クッパ様、これこれこれ、よし、オッケー、よかった。で、あっちかな。あれ、なんかでも向こうの方が低くない。あれ、ここで終わりじゃん、これ。あれ、じゃあ、あれどうやって取るんだ。あれ、しかもこれ、これだけなの。ジャンプすれば届くかな、行ってみる。はい、はい、取れた。これどこだ、足場あったわ、ちゃんと。さあ、よし、よかった、より強い輝きになりました。これ足場あったね。どこに繋がってたの、見つからなかったんだけど。これ浮いてる、まさかこれだけ。わからんな。何気にさ、あのプレッシーのマークも気になってたんだよね。ちょっと行ってみようかな。これ行くよ、これ通ると何、行くよ。はい、ほっ、ここをまっすぐ行って、こう通って、こう通って、え、行けるかな。頑張るか、行ってみよう。20秒、頑張れプレッシー、君の力にかかってる。ほー、なんかでも、わー、間に合うかな。ちょっと次どこだっけ。
はい、あ、間に合う、よかった、よし、オッケー、ゴーゴーチクタクプレッシーだって。プレッシーありがとう。かわいいよ、なんかこんなところで日光浴。あ、あそこにもある。じゃあウソちゃんもいるけど、まあでも今プレッシーになってるから、ちょっと待って、ウソちゃん違うんだ。じゃあ今はこれで、あれ、なんかさ、下に門みたいなのがあるよ。あれ、ここくぐるの、くぐって平気、なにこれ、大丈夫、ここに行って次何、全然なんか入っちゃいけなさそうなとこに入ってるけど、あれ、あ、潜るのか、しまった。で、こっちも通れる、あ、しまった、あっちがでもダッシュがあるんだ。で、ここも潜って、ここがダッシュがあって、あ、間に合う、あー間に合わない、あれ、どこ、ここどこに出てきたん、へえ、通れるところがあるんだ。今はもう、あ、今も通れる、へえ、秘密の抜け穴みたいでかっこいいね、なんか行って、じゃあ行くよ、もう一回やるよ、今度はちゃんと潜るよ、よし、こうなって、おー、リングももう一回復活するんだね、行くよ、こう行って、頑張れ頑張れ、潜ってからジャンプするとスピードアップだって、こう行ってファイヤー、おーなんかプレッシーも楽しそうで可愛い、あ、間に合うんじゃない今回は、ちょっとリングが全然取れなかったけど、間に合うかな、頑張れ頑張れ頑張れ、はい、あ、よし、よかった、はい、では今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。ちょっと集まってきたけど、なんかやっぱ終わりが近づくと寂しい気持ちにもなってくるねではバイバーイ、またね、ヘイ、はい、楽しいな、なんか、あー、ちょっとそんなとこに出てくるなんてずるいよ、もう目立ちたがり屋なんだから、もう自分が注目されてなくてさ、私たちが婚姻集めに夢中になってたから、やきもち焼いちゃったの？ダメだよ。ほい。